アラフィフこなし夫婦と老病ニャンダフルライフ。よしよし。びっくりだね。頭触られるとびっくりだね。とても。あ、逃げちゃったか。味眠いちょっと疲れたの自点的使用。よしよし。
食べたばっかりでプってやからね。およじ目薬、およじ目薬、目薬、目薬だよ、目薬だよ、おじ目薬。閉まる、首閉まる。おじ見てください。目どこ？目ここか。目開けて、目開けて、ギューってしない。ギューってしない。ギューってしないの。いたいた。よしよしよし。で、こっちもね。はい、入って。はい、かた。はい、かいか。はい、かいか。はい、やだったね。はい、おしまいです。